2杯目はね、ハーフ&ハーフにしてみました。ちょっとね、1回取れてなかったんで、乾杯。このね、琵琶湖のね、夜景を見ながら飲むビールもなかなか素晴らしいですね。よし、焼いていくかな。なかなかね、取りすぎさんみたく素晴らしい焼き鳥焼けないけども、頑張ってなかなかね、鳥敷さんのようなすんごいビールでね、すんごい焼き鳥って焼けないけども、自分なりにね、頑張って、いきたいと思います。じゃあまず収まり悪いな。これか。今日はね、タレですね。タレはね、特製で自分で作ってきました。そんなにね、難しくないんですけど、醤油、酒、みりん、砂糖ですね。で、自分はちょっとね、隠し味に、よいしょ、何だっけ、忘れた。ちょっとワインと、ちょっと甘めのね、ワインと、あとね、オイスターソース少し入れてます。100均のね、角串めちゃめちゃ刺しにくかったね。やっぱりりょうさんの口の方は全然刺しやすくてスッといくの全然違うね。タレもね、最初からつけると実はね、ちょっと焦げるんで、ちょっと焼いてからこうね、塗っていくパターンです。そうするとね、返しでタレの匂いが焼き鳥楽しい。ここ弱いな。
このタレね、隠し味に醤油麹の基準にいたんですけど、醤油麹のね、甘みが入っていいんじゃないかな。新しいタレとね、タレでチャレンジしてみました。焼き鳥焼きながらのじゃあもうコロナイオンがこのかコロナのライトがこのか俺のはギネス。なんか変な光り方した。衛星か？猫がやっぱいる。猫がいた。猫が。猫？餌目当てに住み着いてるね。
フフ